ツルでーす。さあ、2024年、はいはい、10月になんとですね、5年ぶりに開催されるツルフェス、ドンドン。はい、我ら、鶴の、まあ、地元ですね、出身地埼玉県鶴ヶ島市で、ね、10月の5日6日と 2days、はい、開催されるわけですけども、うん、はい、それに向かっていくための、はい、まあ、鶴フェスへの道、あ、はい、ありましたね。5年前の鶴フェスの時も、うん、その初開催だったから、はい、鶴フェスに向けて例えばクラウドファンディングとか、はい、それ以外に、まあ、僕がソロツアーで全国ね弾き語りで回ったりとか、うんうんうん、2人がイベントやったりとか、いろんな形でツルフェスのへの道っていうのをやったんですけど、はい、まあ、今回もね、まあ、ツルフェスへの道、久しぶりに、なるほど、指導させよう、やりましょう、まあ、指導させようというか、うん、まあ、もうそれでしかないもんね。そうだよ、ね、ツルフェスへ向かうしかない、向かうしかないから、はい、全てがね、そう、はい、なので、はい、まあ、もうすでに発表になっているものもあったりするんですけど、うん、これからね、続々と、はい、まあ、僕がまた、ソロで、弾き語りで行くよっていう場所もあれば、はいはい、3人でアコースティック、はい、鶴瓶線の道と題して3人で行くよって場所もあれば、はいはいはい、神田と葛西でやるよっていう、何やるんですか。前回やったから、一番ちょっと分かんないですよ、ね、これレア度高いのよ、前回もやったのよ、レア度高いのよ、そうなんですよ。だからちょっと今考えてるのは、うん、その分かんないけど、うん、もうドラムとベースだけで、うん、その前回のツルフェスのセットリストを普通にガチライブする、うん、それごめん、俺ちょっとさ嘘、長いよ、長いよ、長い、長い、歌のないそれは長い、ずっと長い、歌のないそれ歌のないそれ、まず考えます、まあまあ、はい、神田葛西のは結構特殊回になると思うん で、ね、これ結構ね、まあ、必見というか、うね、レア度はすごい高い、怖いものみたいなできてるそうね、フロアライブとかしたの、あ、いいね、囲まれるみたいな、フロアで、うん、その歌のないそれね、長いぞ、それはかもし、まあ、いろいろね、うん、考えていこうかなという状況でございますので、うん、皆さんね、どんどんチェックしていってもらいたいなと思います、はい、そして鶴先生の道ですから、うん、そのライブに来てくれたそのチケット代の、まあ、売り上げの一部をですね、はいはい、ちゃんと鶴フェスの、まあ、運営資金に、ね、ちゃんと当てるというのがこれ目的です。なるほど。鶴瓶線の道のライブにみんながたくさん遊びに来てくれればくれるほど、うんはい、ツルフェスの質が上がっていくということですね。うん、例えば、例えば、うん、だからそのステージのスピーカーのクオリティが上がるとか、うん、あ、なるほどね、みんなにいい音が届くとか、照明の数が増えるとか。なるほど。昼間なんですステージの床がちょっと硬くなるとか、あ、なるほど、大理石、大理石なるとか、ステージの高さが上がってきた俺そのなくなって5メートル超えるとちょっと怖いからそうなんだ、うん、あとなんかその、うん、出演バンドへの、うん、ケアが、うん、よくなるとか、なるほどね、まあまあね、そういういろんなものに還元されるとは思うんですよ、はい、ね、はい、グッズの T シャツの生地が厚くなる、なるほどね、運営側だけじゃなく、うん、その遊びに来てくれるみんなへ の、 なんかそのホスピタリティ的な、ねそうね、部分にもやっぱり活用されていきますので、トイレが増えるとかね、トイレがそれは切実にいいね、そうだね、どうするそのテントサウナつけるの、ね、急に急にねテントサウナの数が増える、そうです、そういうことにつながっていきますので、よくなりますので、はい、なのでぜひぜひ、楽しみながら、ね、ライブに遊びに来つつ、ツルフェスへのご協力もよろしくお願いします。では楽しんで進んでいきましょう。ロードトゥーツーフェス。